今年何やろうか。なんかやりたいこと見つかった？マナー講座とか言ってなんか厳しい先生いるじゃん。絶対喧嘩になるよね。絶対そう。私もなると。喧嘩になって素材が使えませんが一番困る。してババって何してんのあとか言われてめえこらって言い出すよね。私言われすぎて一人へこんでんだ。あんたもへこんでんじゃないわよとか。花嫁修行系だったら何やるの。まあ当たってんのは話し方講座と無理話し方講座は無理だよ、ね、無理だ。ちゃんとした日本語使わなきゃいけないでしょ。私は牧場体験とかやりたいけどね。なんか掃除したりとか一日体験みたいな、うん、牛乳飲みながらさ、あいつの牛乳かとか言いながら本当かーって、うん、夜焼肉サチコちゃんの牛かなとか言ってサチありがとうあんたわら味見とかしないだってあれよ。だって一回出してまた噛むのかなと得意じゃない。え、牛？まあ、ワンちゃんこれ行ったら美味しいかもね。牧場体験はやってみた。あと体を動かす系。あのテニスか。あ、テニス。あ、ラケットもリュウちゃんの分あるから。私も日本持ってるから別に。あ、日本の競技変わってくる。おかま走りじゃん、これ。TikTok トゥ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 。TikTok 妖怪みたいになっちゃうよね、これ。今度やる。あ、来んのあんた。あれ16日って言われたの。ああ、そう、あれね、でも行けなくなっちゃった。私とやりたくないから。何の話？違う違う、テニスやろうよみたいな。ユージも誘われてたよ。そうそう。あ、そう。話しないけど、私。あのさ、あんただって来んの？昼の1時とかから。何曜日？月曜日。月曜日。16日、歯医者。あの、誘われて断られたい。あー、断られた。うん、私は行きたいけど。あと、あれなんだよね。ちょっと寝てやってって言いたいタイプ。同じだよ。テニスやるとき、りょうちゃんあれ、お蝶夫人の格好でやったら。うん。あ、エースを狙うみたいな。そう。うん、リボンとかつけちゃって。うん、ブリンブリンなあの髪の毛、ね。ちょっと乗り切った。見た、今。あ、チャミさんの格好でやろうかしら。チャミ夫人？うん。チャミ夫人。チャミ子とか。チャミ子参ります。チャミ子参ります。あのヒールでやるんでしょ。キッズ絶対怪我するからね。やるとポイッとか言って。で、平気な顔するんでしょ。痛くないし。もっと痛いこと知ってるしとか。編みタイツとか入っちゃうから。これ形から入るタイプみたいなさ。いや、編みタイツ履かないから。ラケットと間違えちゃうかしらとか。どうやったら編み編みだから。どれだって。こっちスコーンって落ちて、違う、そっちじゃないのとか言って。何でもできちゃうからな、結果な。何でもできちゃうは違うよ。これまたそれも病気だ。球技が、球技超苦手。でも、テニスも球技じゃんね。まあ一応ね、うん。そうだね、本気で言ったらトレーナーも変えてなくなった、ね。一人オリンピックあんか。なんか違う。ストレートに打つのとクロス側に打つのがあるんだけど、そのクロスラリーがあるのよ。うんうん、基本打つんだけど、ストレートに決められるときは、バチバチ打っちゃってくださいみたいな。はい、打ちまーす、ポン。バーン。バチバチすぎるのよね。すごい。コーチが止まる。あ、行きまーす、みたいな。ラケットのガットが1ヶ月持たない。まあまあ頑丈よ。週に2回なのに持たないすごいね。パワー系なんだろうね、多分ね。え、監督的にこれやってほしいみたいなとこないの？健康診断を楽しみにしてますけど。か全然気進んでない、ね、僕側としては、ほんとトークが一番楽なんですよね。ああ、結構ね。言ったわよ、ついに。ついにって。うん。そういうことやってると、なんかまあ、そんな取れないけど、トークだともう何本か取れるから、そっちの方がいいってことでしょ。そうです。でもね、悪いけどね、そんなには喋れない。いや、お前が今度の29日のね、あの、こう、イベントがすごく心配。90分を2本喋らなきゃいけないでしょ。今1時間半切るとこねえっすよ。変わんないから大丈夫だって。大丈夫かな。だっているんだもん。役にいた方があんたできるでしょ。うん、ああ、まあ質問とかしちゃうかも。どの動画が好き？あ、それか、次。とか言って。集団面接、うん。そう。後ろの声聞こえないね。説明会じゃん。保険あ、勧誘そういう一気に70人、目指せ70人。何してんの？紐がほどけちゃってさ。座ってやるけど。違う違う違う。こうやって絡んじゃって。この、あの子、ジッパーに、YKK に。お口 YKK だよとか言って。何 YKK って。あの子、チャックの銘柄の名前なのね。会社の YKK。あ、そうなの。でももう、なんか、もうバカになってるからさ、もう YKK もクソもないわけ。どっかがこう、入ってやってるみたいな。言ってた。一緒しばらくこう、ちゃっちゃっちゃっちゃ。はぁ、ちょっと。
ああ、なんか面白いね、今日は。ね、久々の感じで、ちょっと楽しくなってきちゃった。カード今日5時までだもんね。そうなんですよ、すいません。ね、まあ、全然いいけど。ちょっと怒ってるまあ、うちらより大切なことがあるんでしょ、あるだろう。なくても心配よ。確かに。これにかけてるんですとか。書道は？ああ、書道は。ああ、書道いいかも。あ、いいじゃん。うん、今年。気持ちを目標とかじゃなくて気持ちなんだ目標ないだろうからね、うん、まあ確かにないじゃんうちら気持ち打つとか書けたむずいよ打つって大きく書けば書けんじゃない1個ずつのパーツ集めればだって打つになるから多分今は思い出せない自信が満々だから何がいいかな書き順とか書き順歴史上の人物をこうパンってやって名前当てていく絶対無理じゃん私ね小野の妹子がずっと男女の子だと思ってたのひげ生えてるような人、うん、あやだネーミングしか見てない私じゃあ顔はご覧になったことないかもご覧になったことないかまあ田舎の人あ田舎だよねなんかさそうそう都会に来た時にさ丸いとかもさおいおいって読んだりさちょっと聞いて待って来ちゃってあ、ほんとえ、どっちがどっちなの私の話どっちだろうねロイヤルホストってあるじゃない、うん、ロイホね島根ないのよ私あれ最初見た時はこれがホストクラブだと思っておしゃれだったし、うん、レトロな感じだし、うん、こういうとこにもあるんだね歌舞伎町だけじゃなくてもあるんだと思ってえ、そういう間違いなかったなんかその田舎からこっちに出てきてさ友達とあまりにも東京を感じたすぎて、うん、八王子の交差点に立っててやっぱ東京だから海の匂いするんだってことあるんです八王子なんだ山でしょ長野からしたら八甲を間違えてたとこだったら面白いよね八王子八甲八甲に行こうと思ったらなんか八王子行っちゃったみたいなさなんでもないそうだったわね強行突破しながらでもこの間さ島根帰った時にめっことなんか買い物行った時に一回ここでやったさなんかのカードゲームが売っててさハーかなフーだっけなんだっけあとチームでしょそれそうそうですよねあそれがチームかチームチームうんあじゃあ次いきますはいじゃんチームうんあ、チームじゃない。チームじゃない。あれでなんか、これ今面白いんだよねとかもスッとこう。何のことか分かんないけど、見覚えがあったから。なんかやったな。あんたまた絶対チームって言うチーム。絶対言うよ、あれ。あんたもう一回。そういうカードゲームもちょっと面白いかもね。またなんかそうだ、7個ぐらいいいかもね。今年もね、なんかいろいろね。そうだね、いろいろ。うん。やっていきましょう。私的に、個人的には飛躍の年なんで、今年。あ、そうね。奇跡の年と言われてます。いや、もうその年にもじゃあもういろいろ挑戦して。だからもうちょっとわかった。もうわかった。もうこっちも頑張るから、撮影の回数増やそう。はい。撮影の回数を増やそう。勝手に勝手に決められる監督ね。